どうもドラマニュー DB です。皆さん、メイチョーっていうゲームご存知ですかね。まあ今結構ね話題になっててね、まあ僕のクラメンもね、結構やってるというゲームなんですけど、まあ原神とかね、特に似た感じのね、オープンワールドっていうかな、オープンワールド RPG みたいな感じのゲームなんですが、まあね、まあ皆さんメイチョーやってると思うんですが、確かにね、めっちゃ面白そうではある。うん。見た感じ。まあ僕はやってないんですけど、うん。まあね、画像を見る限り確かに面白そう。敵の能力、まあ、をなんか使えるみたいなね。まあ斬新なね、システムね、あるらしくて。まあ結構面白そうではあるんですが、まあ僕は名調ならずね、まあミル調をやっていくというわけで、まあ今日も今日とて。うん。いや、ミル調も負けてないと。名調にね。うん。やっぱ、まあまずね、じゃあまあ、ミルチョウとメイチョウと比べていきますか、早速ね。やっぱミルチョウも負けてないぞというところで。まあまずね、じゃあグラフィックからね、見ていくんですけど。まあでも、グラフィックはさすがに勝てへんかな。うん。若干負けてるかな。うん。やっぱこの木のグラフィックとか若干負けてるか。ちょっとね、ミルチョウね、惜しいっすね。はい。まあ7年ぐらい経って。まあ、このクオリティなんですが、まあ、若干惜しいか、うん、まあ、もうちょいで追いつけそうですね、ミルチョウも。まあ、やっぱ、今ね、話題になってるゲームなだけあってね、グラフィックが綺麗ですね、やっぱり。で、なんかね、今、なんか、友人に聞いた話なんですけど、今限定かわからないんですけど、この星5キャラが2体もらえると、で、1体はなんか選べるみたいなね、噂なんですが、まあ、僕はね、やってないんでね、本当かどうかわからないんですけど、まあ、ミルチョウもね、負けてないですよね。やっぱり星5キャラもらえるということで。まあ、ミルチョウはね、まあ今、ログイン。まあ今じゃなくても、最大で、限定で今26体もらえますね。はい。最大で26体もらえます。うん。まあ僕はまだ13体しかもらってないんですが、星5キャラね。しかも限定じゃないんで、ミルチョウはね。うん。まあいつでも星5キャラが26体もらえるというわけで。まあそうですね。僕は今、クッカーっていうね、星5キャラ使ってなんですが。まあ、じゃ、今回星2キャラ使いますか。ビベリー。まあね、昇格するね。まあ、星5キャラじゃなくても、昇格して、はい、星5キャラになるというわけで、まあ、昇格機能もありと。まあ、星5キャラじゃなくても、まあ、使い続けることで、星5キャラに昇格するんでね。まあ、全然面白いゲームだなっておりますね。で、まあ、このタウンっていう場所も、ミルチョにあってね。そう。このタウンでいろんな人とね、マルチプレイもできるというわけで。で、しかもね、まあ、最近配置変えれるようになったらしいんですけど、メイチョウも。まあ、ミルチョウもね、変えれますよと。この設定のところでね。これですね。これでね、配置、細かく変えれます。はい。やっぱり、星5キャラ、うん、弱い星5キャラもいるんですよね、もちろん。ドルゲームもそう。うん。まあ、原神もね、やっぱりいっちゃうと。インフレの波にね、置いていかれたりとか。まあそういうのはね、ミルチョウはね、やっぱりあんまりないんで、やっぱバランス調整もしてくれるんで、運営が。うん。そういうところはいいかな。うん。まあバランス良くないんですが、バランス調整してるんですが、運営は。まあ、全然よろしくないと、今のとこ。まあ、正直、プラグとかね、全然強くないんで。ああ、まあ言ってわからないか。そうですね。まあでもね、バランス調整してくれるんで、いいゲームじゃなんじゃないかなと、僕は思いますね。でね、やっぱり、幻聴やったっけ、じゃあ、幻聴ちゃうわ。名聴ですね。ちょっと原神に引っ張られたよ。幻聴じゃないんですが、名聴もね、やっぱリリースされてすぐなだけあって、やっぱバグも多いらしいですね。うん。まあ、バグの多さもね、ミルクチョコ負けてないというわけで、はい。まあ、そんなところで競っても仕方ないかもしれないんですが、まあ、ミルクチョコ、まあ、7年続いてるんで、7年かな。うん。7周年ティーダー出してたら、多分7年か。うん。なんでまあバグも少ないんじゃないかと。まあ修正もされてるんじゃないかと思うんですが、まあされてないバグも結構あって、まあ新しくね、できたバグも全然あるんですよね、やっぱり。で、まあ例えば、まあ牛乳が入れられなくなるバグとかね。うん。まあわからないか。そう、なんか、ミルクチョコっていうゲームは、まあ5対5で戦うゲームなんですけど、まあたまに、フレンドとね、することができるんですよね。うん。オンラインなんで。フレンドとするときに誘う側
ホスト側のね、人がね、たまにね、まあ、ミルクトリーっていうマップがあって、まあ、ミルクを入れられなくなるっていうね、バグがあるんですよね。うん。で、こうなったらもう死ぬしかないっていう、うん、状況なんで、死んで他の人にとって来てもらうしかないっていう感じなんですけど、っていうバグであったりとか、まあ、あとはボットの挙動がおかしいとかね、うん。あと、まあ、クラッシュめちゃくちゃします、このゲーム。はい。めちゃくちゃします。10分に1回ぐらいします。ずっとやってたら。10分に1回言い過ぎかな。20分に1回ぐらいか。めちゃくちゃするんですよ、まあ。とにかく、クラッシュしまくると。というわけでね。まあ、そういうバグもあったりとか。まあ、最近のアップデート来てからなんですけど、そのバグはね。うん。なんか、ようクラッシュするんですよ。あと、このタウンで固まる。うん、これはバグかどうかわからないんですが、処理が長いかもしれないですけど。あ、落ちました。って感じですね。というわけでね、今回は、ミルチョウのね、まあ、プレイというわけで、プレイ動画というわけで、名著と比べてみたというわけでね、まあ、終わっていきたいなと思います。まあ、皆さんもね、名著やってると思うんですがね、まあ、ミルチョウも負けてないんで、まあ、ぜひね、ミルチョウも、ね、プレイしてくださいというわけでね、また次回の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。See you!